担当ほどこちらの鑑識場の方で紹介させていただくんですけども、まず出てまいりましたのが海道でございます。新種ボマの一頭でして、今初年度産駒が1歳になります。アメリカから導入したんですけども、父がプルピット APDK になります。アメリカのフォードステークスという7波乱の G1 を勝っております。まあ、自身は2歳前からブリーダーズカップジュベナイルですとか、非常に活躍、2歳前からですね、非常に活躍いたしまして、リズムスターステークスですとかルイジアナダービーを勝った時にはケンタッキーダービーでも一番人気に支持された運動でございます。皆さん、ご存知の方はプルピット、ご存知、よくご存知かと思うんですけども、このプルピット、お父さんのプルピットっていうのが今アメリカの方で非常に人気がございます。プルピット自身は買付料5万ドルほどなんですけども、自身も今10世代で11頭ほどの G1 馬を送り出しているんですけども、まあ、その子供の中からパピットですとかスカイメサ、コリンシアン、カーディなど、後継プルピットの子供たちが種馬になって非常に活躍しておりまして、今現在アメリカでサイヤーオブサイヤーズとして非常に人気を誇っております。まあ、フェブラリーステークスを勝ったテスタバッタなどはお父さんがパピット、これのパピットっていうのもアメリカで今12万5000ドルという非常に高い種付け料を誇っているんですけども、このように、まあ、日本での適性も証明されておりますし、まあ、このプルピットの中でもこのカイロに関しましては競争成績結構、まあ、見ていただければ分かるんですけども、ご覧のように、まあ、馬体の非常に高い評価をいただいておりますので、まあ、最有力後継種牡馬の一頭として、まあ、活躍が期待されております。今年は3シーズン目を迎えたんですけども、1歳、東西の子出しが非常に良くて、おかげさまで今年も非常に多くの種付け頭数を集めております。松本牧場さんの今でイラストを見ました。何ですかね。多分出てくるかもしれませんよ。うちの担当は1歳の募集が今はいない、多分来年とか。ラグッセルとか。そう、ラグッセル。ラグッセルも生まれてますね。今回が、マリオさんにちょっと使っていただいてるんで。そうですね、パイロットで。パイロットをお使いいただいてるので、はい。かもしれません。自身は短距離で走ったんですけども、常に後方から追い込んでくるという、まあ、非常にインパクトのあるレースをした馬でございます。まあ、関係者の方にはいつも、まあ、血統的な背景もあるかと思うんですけども、まあ、小出しも含めて非常に高い評価をいただいておりますので、ぜひ覚えておいていただければと思います。はい、ありがとうございます。どうもありがとうございました。